ミルキーフロッグはね、和名が十字目毒アマガエルですから、これ毒持ってるんですね。生まれつきの毒みたいで、例えば、ヤドクガエルなんかはね、オタマジャクシの頃に食べるものによって体内に毒を作っていくらしいですけれども、このミルキーフロッグも生まれつき毒持ってるってことなんで、ちょっと扱いに注意なんですけれどもね。可愛らしいですね。この独特のホルスタイン模様。